ちょうど今ね、モノレールが発車しました。だけどいい映画撮れませんでした。はい、どうも皆さんこんにちは。今日もね、小倉駅にやってきました。さあ今からね、モノレール祭りやったかな、そういうのが開催されるようなので早速行ってみたいと思います。あー、モノレールとかね、本当久しぶりですね。ここがね、小倉駅のジャム広場で、ここが小倉駅ですね。じゃあね、乗ってみましょうかね。上から見るとこんな感じなんですね。めちゃくちゃ新鮮で面白いですね。すごいね。さて、モノレールがやってきました。張り切ってね、乗り込みたいと思います。さあ、モノレールの菊ヶ丘駅降りてね、今会場に到着しました。もう入れるのかな、並ぶのかな。あ、なんか並んでるみたいですね。モノレール祭りね、入り口。9時半に会場みたいなんですけど、あと20分ぐらいあります。待ちますか。お待たせしました。気をつけて入られてください。お待たせしました。では進んでください。先着1000名まで井筒屋のまんじゅうをもらえるみたいなんですけど、僕はね、残念ながら引き換え券を持ってませんでした。悲しいですね。結構ね、思ったよりお店のおかずが多いですね。もうちょっとね、少ないかなと思ってたんですけど、焼きそばに唐揚げ、小籠包ね、いろいろあります。ステーキサンドもありますね。で、ここはね、多分メインステージっぽいですね。ホルモン焼きそば、唐揚げ、トリッチ、最高金賞、これ、ちまき、すごいですね。金賞受賞ってかっこいいですね。まだね、始まるまで時間あるので、ちょっとうろうろしてみますか。Fコープ、お、新鮮野菜が売ってますよ、ここ。
これが全部田中さんのなんです。今これが全部田中さんの。創作者見学試乗会はございません。こちらは西鉄バスですね。はしご車すごっ。ここね、白バイとパトカーもあります。すごいね。警察 PR テント、軽装甲機動車。あ、ありがとうございます。他のこのモノレールの車庫ってね、終着駅なんでやっぱぐるっと一周して、わかりますかね、基地内をぐるって一周してここにね停留するんですね。こういう仕組みなんだ。なかなか貴重な感じですね。小籠包うまそう。すみません、一つお願いします。一つ、はい、500円ですね、はい、500円の感じです。すぐ食べられますか？あ、すぐ食べます。酢醤油いきます？あ、お願いします。はい、どうも。横浜中華街焼き小籠包うまそう。じゃあ今からね、焼き小籠包食べたいと思います。うん、もちもち食感で結構美味しいですね。肉汁もまあまあありますね。車両工場内特設コーナーでは、
国内行きのデビューに合わせ、九州から C023 にご来場いただき誠にありがとうございます。皆さんステージに釘付けですね。どうやらね、ここはタイヤの交換とかを行う場所みたいですね。さあ、まだね、早い時間なんですけど、もうね、一通り全部見てしまったので出ようかなと思います。まあこういったイベントがね、あってたんですね。年に1回あるんかな、ちょっとわかんないですけど、今回初めて初訪問だったんですよね。また機会があればね、来年も来ようかなと思っています。ではご視聴ありがとうございました。